活用の相談窓口、ベセル東西がこちらです。お年寄り、お体の不自由なお客様、妊娠中や乳幼児をお連れのお客様、ヘルスマークを身につけたお客様へ席をお譲りください。皆様のご協力をお願いいたします。次は向原です。The next stop is 向原。池袋4等